your line. 次は上野です。The next station is 上野 JU2. 普通電車熱海行きです。グリーン車は4号車と5号車です。グリーン車をご利用の際にはグリーン券が必要。次は品川です。この電車には優先席があります。優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら席をお譲りください。お客様のご協力をお願いいたします。The next station is 品川 JT3. There are priority seats in most cars who may need it. 本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は東海道線普通電車熱海行きです。14編成での運転です。グリーン車は4号車と5号車です。主な駅の到着予定時刻をご案内いたします。途中、横浜には7時27分、大船7時44分、平塚8時4分、神津8時18分、小田原8時27分、終点の熱海には8時59分の到着を予定しております。次は品川に停車いたします。まもなく品川お出口は右側です。新幹線、山手線、京浜東北線、横須賀線と京急線はお乗り換えです。Silent mode and refrain from talking on the phone. ご利用の際にはグリーン券が必要です。次は早川です。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。
乗車ありがとうございました。まもなく終点浜松です。4番線に到着、出口は右側です。ドアから手を離してお待ちください。引き続き東海道線下り方面と新幹線ご利用のお客様はお乗り換えです。車内にお忘れ物、落とし物なさいませんようお確かめください。今日も JR 東海をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終点の浜松に到着です。次に4番線から発車します列車は14時17分発特急白鷺8号名古屋行きです。この列車は
16の後ろを向いてください。自由席の1号車が完全に止まるまで列車に一緒にならないようにお願いします。米原です。エスカレーターは7号車付近、エレベーターは8号車付近です。
JR 長瀬です。お出口は右側です。We will soon be making a brief stop at JR 長瀬。お乗りにならないよう願います。次に3番乗り場を電車が通過します。ご注意ください。次に3番乗り場を電車が通過します。ご注意ください。11時47分発。
お越しのお客様も8番乗り場の湾州赤穂行きご利用の上、途中の愛名駅でお乗り換えください。この列車は終点の姫路駅到着後、回送列車となります。続けてのご乗車はできませんのでご注意ください。ドアは自動で岡山には15時31分に着きます。列車4両で運転をし岡山です。降り口は右側です。岡山ではおよそ5分ほど止まります。車内温度保持のためドアは手動扱いとさせていただきます。お降りの方はドア横のボタンを押してお降りください。お忘れ物ないようご注意ください。岡山に着きます。